ちゃってごめんなさい。いえ、私も先ほど来たばかりなので大丈夫です。ただ、大坂さんの方はだいぶ前からいらしていたようで。遅い。結構待ってたの？10時過ぎにはここに来ていたそうです。気持ちはわかります。皆さんで一緒にお出かけするのが嬉しくて、つい早く来てしまったんだと思います。そのカメラは瀬川さんのではないですか？ということは、瀬川さんは今日いらっしゃらないんですか？週末にモルディブ？行く行く！もちろん行くに決まってるじゃない！そうと決まったら水着買いに行かないとね。あ、パスポートどこにしまったっけな。あ、日焼け止めも持って行った方がいいわよね。わー！週末はサッカー部の大会の撮影があるんだった。モルディブではしゃぐあんたを撮るのも捨てがたいけど、でも卒アル委員としては撮影の方を優先させなくちゃ。何それ、どういうこと？それで取りに戻ったわけですね。カメラマンの心得を一から叩き込まれそうだよね。無理。無理なものは無理。そういうことじゃない。行けばわかる。確かにこれじゃカメラは無理かな。プラネタリウムは撮影禁止ですものね。星の魅力を知るにはここが一番わかりやすい。まだな、できたのは私たちが小学校に入学した年だよ。ここがオープンしてすぐに遠足があったんだけど、覚えてないかな。沖原さんや大坂さんは？テーマが変わるたびに来てる。いつも同じ星空を投影しているわけではないんです。作品にはそれぞれテーマがあって、季節や月ごとに変更して上映しているそうですよ。最近では上映中に有名な歌手の方の曲を流したり、場内でアロマを焚いたり、子供向けのヒーローが登場したり、様々な試みがされているみたいです。
ですよね、ソラさん。うん。潮なぎのプラネタリウムは初めてです。以前から興味はあったので一度訪れてみたいと思い、いろいろ調べたことがあるんです。水族館が魚たちを展示する場所なら、プラネタリウムは夜空の星たちを展示する場所です。そういう意味でずっと親近感を覚えていたんです。だから今はとてもワクワクしています。ここに来るのは私の念願でしたから。はい、よかったですね。あ、ごめんなさい、一人ではしゃいでしまって。始まる。席について。沖原さんに影響されてなんだか私までドキドキしてきちゃったな。楽しみです。北天に輝くアンドロメダ座、カシオペア座、ケフェウス座、そしてペルセウス座。神話においてはこれら4つの星座をエチオピア王家の4星座と呼ぶことがあります。今日皆様にお話しするのはこの4星座の物語、王女アンドロメダと勇者ペルセウスのラブストーリーをお送りします。それは遠い遠い昔のお話。古代エチオピアの王ケフェウスと王妃カシオペアの間にはアンドロメダという名の、それはそれは美しい娘がいました。うん、星空がすっごく綺麗だったな。それにお話もドキドキしたし、最後ペルセウスとキスするところ、よかったよ。どう？沖原さん？申し訳ありません。感動してしまって、つい。でも素晴らしいものを見せていただきました。マリカさんの言う通り、素敵なプログラムでした。星の美しさには目を見張るものがありました。まるで本物の夜空のようで、心から感動しました。ストーリーも素晴らしく、かつての人々が星に何を見ていたのかわかるような気がしました。今日はここに来られて、本当に良かったです。それにしてもお客さんのカップル率高かったな。
プラネタリウムだと、どうしてカップルで来る方たちが多くなるのですか？言われてみればそうですね。皆さん、ご一緒に魚の勉強しにいらしてくださいませ。あ、つまりプラネタリウムにも恋人同士で星の勉強をしに来るということですね。沖原さんなりの冗談なのかな。そういうことでよろしいのでしょうか、ソラさん。多分そう。大坂さんまで。それよりも、今度はミサの番。そうですね、とっても楽しみです。次は、沖原さんに海の魅力を教わりたいです。はい、お任せください。今から皆さんを海のプラネタリウムにご案内します。海のプラネタリウム？それ。では皆さん、まずは電車に乗りましょう。モルディブって電車で行けるの？温泉みたいなものなのかな？私、お約束します。皆さんを素敵な気持ちにさせることを。静かでいいところだね。私、こういう小旅行みたいなの、なんだか好きだな。うん。正確にはもっと海岸の方ですけど。星、見つけた。ほら。赤ヒトデですね。綺麗な形。本当に星みたい。ヒトデは漢字を当てはめた場合、そのまま人の手と書いたりもしますが、海の星と書くこともあるんです。海の星。英語でもシースターなんて呼ばれたりもするんですよ。おお。私たちがよく使う星のマークがありますよね。
あの形の元になったという説もあります。人で、すごい。あ、いえ、違います。確かに目的の場所はここですが、見せたいのはこの子ではなく。あ、いらっしゃったみたいです。こんにちは、お久しぶりです。おお、久しぶりじゃな、ミサちゃん。皆さん、ご紹介します。こちらはこの町で漁師をされているケイゾウさんです。ミサちゃんから聞いておる。お前さんたちもあれを見に来たんじゃな。今日は天気もいいし、海も穏やかじゃ。この調子なら日が暮れれば間違いなく見られるじゃろう。ま、それまでのんびりと待つことじゃな。それまでシースターを観察すればいい。わあ、楽しそう。負けないもんね。それは見てのお楽しみです。この人ですごく綺麗、七色だった。間違いなくレインボー。あれ？あ、なんか今海が光って見えたような。気のせいかな。そうかもしれないけど、そうじゃないような。あ、また光った。違う。海自体がきらめいてる。ホタルです。太平洋沿岸に幅広く生息する発光性の貝虫です。数ミリ程度の小さな甲殻類なんです。はい、夜行性でご覧の通り青く発光するのが特徴です。
昼間は海底の砂の中で眠っていて、夜になるとこうして活発に活動するんです。発光の目的は敵に対する威嚇だったり、仲間に危険を知らせるサインであると考えられています。またオスは求愛のために発光するとも言われています。綺麗。まるで昼間に見たプラネタリウムをまた見てるみたいだよ。はい、その通りです。私の両親は二人とも海洋学者なんです。私は幼い頃から両親に連れられて様々な海を見てきました。穏やかな海、荒々しい海、どこまでも青く澄んだ海、どの海も地球の息吹を感じるような、そんな光景でした。その中で私が最も深い感銘を受けた光景が、モルディブの薄闇の中で輝く海ホタルだったのです。日本に帰るとすぐに海ホタルについて調べました。自分が住んでいる地域でも同じ光景が見られると知った時は、嬉しくて思わず踊ってしまったぐらいです。ここにはもう何度も足を運んでいます。両親と来たり、時には一人で来たりもしました。その時によくお世話になったのが先ほどの慶三さんです。不思議だと思いませんか？世界には様々な国があって、多様な言葉や文化が存在します。でもこうして同じ感動を分かち合うことができます。それ以来、私はこの不思議な海のことをもっともっと知りたいと思うようになったんです。それこそが私が海に惹かれてやまない理由です。確かに子供の頃にこの光景を目の当たりにしたら夢中になっちゃうのもわかる気がするな。両親がどうしてあんなにも海を見せてくれたのか、今更ながら理解できるようになりました。それもあるかもしれませんが、それだけではなかったと、そう思います。海がもたらしてくれる感動を人々に伝えることは両親の夢であり願いでした。だからこそ父はマリンピア塩薙の経営に携わっていたんです。私自身に母なる海の素晴らしさを知ってほしい、そしてその素敵さを誰かに伝えられる人になってほしい、そう思っていたのだと思います。今日こうして皆さんに海ホタルを見せることができて、なんだか両親の思いを少し受け継げたような気がして、嬉しい気持ちでいっぱいです。七夕祭りでも皆さんの協力をいただいて、ほんの少しでも海の素晴らしさを伝えられたなら、こんなに素敵なことはありません。七夕祭りにやってくる人たちをみんな感動させられると、そう思います。ありがとうございます。頑張ろうね、大坂さん。大坂さん？
放課後、話がある。できたらみんなを集めて、ミサやマリも。ありがとう。じゃあ。おはよう。ねえ、土曜日どうだった？モルディブは？え、モルディブ？こいつってば、土曜日にモルディブ行ってたのよ。海ホタルね。私、聞いたことあるわ。幻想的な光景で、とても綺麗なんですってね。あるじゃない、写真。そのためにカメラ貸してあげたんだから。ほら、早く見せてよ。家に忘れてきちゃったの？何よ。あ、まさかあんた。写真撮ること自体忘れてたと。へえ、そうなんだ。ふーん、ほー。まさかそれでうまいこと言ったつもりじゃないわよね。表現が陳腐すぎて全然伝わらないわ。やっぱりやめる。天文部は七夕祭りへの参加をやめることにする。え？ソラさん？それはまた衝撃の発言ね。
はいはい。とりあえず落ち着きなさいよ。まだ話の途中でしょうが。とにかく、事情を話してもらえるかな。もちろん、そのつもりで集まってもらった。結論から言って、天文部としては、七夕祭りへの参加は、再度辞退させてもらうことにする。これは決定事項。でも、私個人としては、七夕祭りに参加させてもらう、自然科学部臨時部員、大阪空として。それって、どういうこと？ミサに見せてもらった海ホタルはすごく綺麗だった。あの光景は今も目に焼き付いて離れない。正直言ってとても感動した。それにミサの七夕祭りにかける思いも聞くことができた。たくさんの人を感動させたいという気持ちが伝わってきた。ソラさん、ミサならきっとできると思う。見に来る人をみんな感動させられる水族館。私もそれを見てみたいと思った。でも、それには人手、人手が必要。自然科学部の展示を充実させるには、もっと人員が必要。だから私もミサを手伝うことにした。それで自然科学部の臨時部員ってわけ？海ホタルを見た時から考えていた。それはダメです。ソラさんのお気持ちはとても嬉しいです。でも、七夕祭りにかける思いは私もソラさんも同じはず。ソラさんの思いを犠牲にすることはできません。ミサは勘違いをしている。勘違い？さっきも言ったけど、私はミサの作る水族館が見てみたい。訪れる人を感動させる水族館。それを見ることが、私が七夕祭りに参加する目的。最初はともかく、少なくとも今はそう。だから、私の思いを犠牲にするというのは、ミサの勘違い。それは、でも。それに、私は1年で、ミサは3年生。私にはまだ、七夕祭りに参加する機会があるけど、ミサは今年で最後。どちらを優先すべきかは明白。最後だから、中途半端なものを作っても後悔するだけ。そんなもので誰かを感動させるなんて無理。だから、私も手伝うと決めた。ミサは私のことを気にする必要なんてない。それに、手伝う以上、少しだけ私の趣味も入れる。ま、いいんじゃない？それでも。空の言ってることは筋が通っているし、私も正論だと思うわよ。大阪さんがそう言うのなら。空さん。
ミサがどうしてもダメというのなら、臨時部員は諦める。でも、天文部の不参加に変更はない。ダメだなんて、そんなこと言うわけがありません。ありがとうございます。ソラさんのお気持ちしっかりと受け止めさせていただきますね。これで一件落着ってわけね。よかったね、大阪さん。沖原さんも。ああ、空をここまで心変わりさせた海のプラネタリウム、私も見たかったな。誰かさんが写真撮ってきてくれてればな。だったらご覧になりますか？え、海ホタル見られるの？海ホタルは無理ですが、海のプラネタリウムの別バージョンを。実は最初にプラネタリウムに連れて行ってもらった時、思いついたアイディアがあるんです。私一人では無理だと思っていたのですが、ソラさんの協力が得られるのならできるかもしれません。それってどんなアイディアなんですか？それは、ミサ、苦しい。あ、ごめんなさい。私が考えたのは、星空の水族館です。名前だけなら、海のプラネタリウムの別バージョンというより逆バージョンみたいなものね。どういう感じになるんですか？例えば夜の海をイメージして水槽に星座の絵を描くとかいかがでしょう。星の海をお魚たちが泳ぐんです。絵よりも写真の方がいい。その方が綺麗。なるほどなるほど、素敵ですね。星座の由来なんかも書いてあるともっといいのではないでしょうか。悪くないですよね。どうやらビジョンの一致があったみたいね。なんだか面白いことになりそうだな。